創業115年店内工房のあるジュエリーマーの篠原です。今日はですね、家庭で簡単に、こちらのダイヤのリングですねを、洗浄する方法をやってみたいと思います。こちらの方ですね、お水の入ったボウルにですね、台所の中性洗剤を1滴ぐらい落として、使い古しの歯ブラシで結構なので、よくこの洗剤を溶いてください。そしてこちらのお水の中で指輪の方ですね、力任せにこするんじゃなくて優しく、隅々までよく磨いてあげてください。特にこの内側のところはですね、ほこりや汚れがたまりやすいので、裏もよく念入りにですね、優しく磨いてあげてください。そしてですね、一通り磨きが終わったら、こちらのきれいなお水でよくこのぬめりと汚れをですね、よく取ってあげてくださいね。そしてこちらのきれいなタオルで挟んで水気をよく取ります。最後にこちらのきれいなティッシュでさらに水気の方を、すごいピカピカになりましたね、取ってあげてくださいね。いかがでしょう、この輝き。ダイヤモンドはですね、手の油だけでもこう触るとこう曇ってしまったりするお石なので、家庭ででもね、こんな風に簡単に洗ったりすることができますので、いつも綺麗な状態で、お使いになれるかと思うので、ぜひ皆さん試してみてくださいね。